はようございます。7時45分ですね。いやー、相変わらず喉が痛い。どうしたもんかね。今9時ですね。昨日行けなかった滝にね、行っとこうかと思います。せっかく来たからね。ただ、今財布の中見るとね、65ペソくらいしかないんですよね。もう入れるかどうかも定かではございませんが、とりあえずバイクに乗ってね、滝の方まで行ってみたいと思います。つまログホールズ、到着でございますね。ここにバイク置きがあります。止められるみたいですね。車はね、なんかもう、この入る手前でめっちゃ路上駐車してますね。はい。で、この先ね、なんかバイクに乗っていくみたいですね。あと歩くのかな。お金ないからね、歩いていくしかないですよね。バイクがね、めちゃくちゃ、はい、やってきますね。すごい勢いですね。Walk right side って書いてますね。ああ、もう見えます。もう見えてますよ。いや、めちゃめちゃ急な坂ですよ。急な坂。これ、帰るときはやっぱバイク乗った方がいいかもしれないですね。これ、乗るの辛いっすよ。降りるのでもちょっと辛いっすもん。滝見えてます。で、前にね、歩いてる人もいますんで。はい。歩いて行けなくはないってことですね。あそこかな、入場ゲートは。ここまでずっと下りでしたね。バイク、うん。あんまり必要ないかと思います。こっち、下ってくるときは。上りはちょっときついかも。なんじゃこりゃ。すごい色だな、こりゃ。なんだこれ。ドアエントランスですね。入りますか。おお、すごいね。プールみたいですね。シャワーだね、こりゃ。シャワーする。
うわー、冷たくて気持ちいいです。中、水着持ってきたら入れるみたいですね。この滝の下で滝に打たれる滝行ができますよ、ここは。やってるよ。ここはフィッシュセラピー的なこともできるみたいなんですけど、まあ、手突っ込んでみたんですけど、いまいち食いつきが良くないですね、ここの魚たちは。まあ、ここだけのスペースですね、このスマログの滝というのは。はい。他に奥とかはなさそうかな。うん。じゃあ、帰ろうかな。はい、帰りましょう。で、帰りですね、ちょっとバイクの運転手さんと話したら、もうお金ないならいいよ、乗せてってやるよ、タダでって言われたんですけど、まあ、なけなしの16ペソを、お渡しして、すいません、お願いしますってことで、ここまで、乗せてきてもらいました。本当にありがとうございました。本来20のところ16で来てもらいました。ありがとうございました。そういうことでね、本当に無一文になってしまいましたね。このバイクを返して、デポジットの1000ペソを取り戻しましょう。10時5分ですが、バイクの方、返却いたしました。ありがとうございました。乗りやすかったです。ですね、バイク返して、ちょっとまた、この、ウェールシャークポイントを見に来てますね。どうなってんのか。なんか昨日よりは空いてるような気もするけど、気がするだけかな。今日日曜日なんですよね。昨日土曜日。どっちが混んでるだろう。今ここでね、バナナシェイク、100ペソスで注文完了しました。バナナシェイクね、美味しかったですね。はい。じゃあもう宿帰ってね、チェックアウトの準備をいたしましょう。